次の番ですよ。ほんと大変だぞ。だって、うん、どうかな今日は。しっとりと、お音楽が流れてる中、うん、こんな登場をするのは初めてですこんにちは、みわっちです。なんだよ、普通それそこまでかかるでしょそう、ちょっと貯めてみたんだけど、私がそう、やってみたかったんだよね、うん、そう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 、しっとり。あ、でもなんかその工夫の後はすごくわかりました。今日は素晴らしいと思います。じゃあポーズだけでも、はい、っていう感じで、はい、今写真を撮られてます、はいはい、みんなカメラ意識しすぎまた今日面白そうだね、うん、はい、今日は今日はですね、私茨城から、うん、毎回参ってるんですが、11月29日に29日、はい、茨城ドリームプランプレゼンテーションという、イベントがあるんですが、うん、そのプレゼンターでございます。あ、プレゼンターを宮地が、黙ってましたが、お、はい、あ、いたいたいた、ほらここに、本当だいつもの笑顔、まあ、しっとりとした感じの笑顔ですよね、うん、伝えたい夢がある、夢を叶える人になるだけ。そうなんです、うん、自分で叶えたい夢がある、うん、でそれを、叶えていくには、うん、やっぱり人って成長していかないと、うん、いろんな夢を叶える過程で困難があったりとか、うん、それをこうプレゼンテーションの4ヶ月前から毎回、うん、相互支援会というのがあって、そこで自分を深掘りしていって、プレゼンしてっていうことを繰り返す作業をしてたんですね、うん、でそれで本当にこう過去の経験からどうしてもこれをやりたいっていう思いを深めていきながら、うん、本番に向けて最終的に調整していくというところ で普通のプレゼンの説得型のプレゼンじゃなくて、うん、感動型の、はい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 、共感型のプレゼンで、うん、10分間の中で写真100枚以上と、うん、あとは言葉と音楽で、うん、その体験を、未来の叶えたい夢の体験を皆さんにしていただくという、うん、でその音楽とかも、オリジナルじゃなきゃいけないという。へえ、本当にものづくりと一緒だね。そうなんです、舞台だもんね、舞台作ってる。でまだ肝心のストーリーが全部固まってなくて、うん、音楽を作る方にもどういう配分でっていうのを、あ、そっかそっか、言ってないです。ちょっとでもね、うん、どっからでもいいと思うよ。本当に？あの人によって音楽から入る人と言葉と入る人と映像から入る人がいるから、うんうん、そして最終的にそこにたどり、どっから行っても行くのよ、うん、じゃあまず歌から行きますかね、うん、音楽から、うん、でもいいと思うし、うん、じゃあこれをお願いしてということで、もうすぐだもんね、だってそうなんです、なんか企画会議になってますよ本番で4人のプレゼンターなんですけどが参加してるんですけども、2人は、お祭りアーティスト、21歳の小出さん、うん、そして、レンコン農家の嫁の、小松崎美子さん、そして、夢実現コンダクター伊藤辰徳さん、はい、そして私みわっちが、うん、叶えたい夢、はい、笑ってらっしゃいシステム全国展開プロジェクトというものを掲げて、うん、やっていきます。なるほど、はい、で現在チケットをですね、うん、コックチーズからお買い求めいただけるほか、うん、プレゼンの実行委員会、はい、そして、私プレゼンター、はい、ホームページからですね、うん、お求めいただけますので、ぜひ、後ほどそうですね、大変、あ、時間だ、ミワッチの時間終わってしまう、じゃあねみんな、またね、ミワッチ、ミワッチ、ミワッチ、これ毎回慣れない楽しかったね、ありがとうございました、はい、またブログでね、今の人は元ちゃん服です、ね